い、ということで無事にロンドンに着きました。エアビもチェックイン無事できました。よかった、一安心何よりも。フライトは結構順調に飛んでくれて時間通りな感じだったんですけど、ここまで来るのにフライト長時間だったから疲れちゃってるかなと思って送迎のねタクシーを予約したんですよ、トリップドットコムで。まあ車で来たんですけど結構ね道が混んでましたね。でもドライバーさんは割とグイグイな感じだったので車線変更しまくってなるはやで多分来てくれて、今は6時56分7時ぐらいですね。そうだからちょっと夜ご飯もねどうしようかなって思ってるんですよね。今日はそんなになんか元気もないというか、あんまりねどっか行くっていう感じのテンション感ではないので、着いたばっかだし結構ね眠たかったりもするんですよね割と。そうだからちょっと近くのコンビニ的なものかスーパー的なところで買ってこようかなって思っております。ということでこのフィーストパスタを買ってきました。なんか結構辛そうなんですけど、なんかもう美味しそうな写真だったのでこれにしたんですが、おお、こんな感じになっております。なんかさ温度がの表記が違うんだよな日本と多分。なのでこれの使い方をやろうかなっていう。キャット E 800ワットフルパワー、はい、なんとか完成しました。多分いい感じだと思う。こんな感じで美味しそう。いただきます。辛いかな。ん、なんかあんまり味しないかも。うーん、旨味がない感じがします。すごい、いや辛さはそんなめっちゃ辛くはないけど、まあやや辛め。私はあんまりおすすめしないかもこれは。うん、なんか想像する味ではなかったかなっていう感じです。ちょっとおはようございます。ということで、いよいよ本格的にロンドンソロトリップスタートなんですけれども、昨日はもうちょっと疲れてフライトで10時ぐらいにもう寝ちゃって、朝ね今日5時ぐらいに目覚めたんですよ。そっから寝ようと思ったけどなかなか寝れなくて、結局今8時半ぐらいなんですけど、ちょっとお腹空いてるので朝ごはんを食べに行こうと思っております。今日はね双方の方に行こうかなと思ってるんですけど、ブレイクファーストクラブっていう人気なお店があるのでそこに向かっております。ちなみにロンドンはもう10度を切っていて結構寒いです。私このなんかキャミソールなんですけど割とミスったかも。とりあえずお店に向かっていきます。だったグロシエに着きました。かわいい。
カフェで一旦休憩してロイヤルアカデミーオブアーツに来ました。なんか無料で入れるとこもあるっぽいのでちょっと入ってみようと思います。グリーンパークに来ました。すごい広い。なんかレースっぽいプリントがされててめっちゃかわいい。しかも超ストレッチ素材。すごい綺麗。初めてだ。初めて。おはようございます。ということでレイ3かな、ピント合ってるこれ。昨日ね、そう夜ギーホと合流して本当ずっと喋り倒しててあんまり動画は撮れなかったんですけど、9ヶ月ぶりぐらいに会って元気だったのでよかったです。イエホとはまあ明後日かな、こっち出てサントリーニとバルセロナ旅行するので楽しみです。今日はブリックレーンに行きたいと思います。ブリックレーンは前回も行ったんですけど、結構なんかヴィンテージショップ古着屋さんが多くて、今回もお買い物をたくさんしちゃう気がします。その前にちょっとまたご飯を食べようかなと思ってて、リエホがおすすめしてくれたマーケットがあるのでそこに行ってみようかなと思います。このフーディー、このネックラインっていうか、このデザインめっちゃ可愛い。しかも脇物でめっちゃあったかい。パンツはね S サイズしかないっぽくて、もうちょいゆったり着れたらよかったなっていう感じなんですよね。可愛い。
アは、うん、結構ぴっちりだけど、これもこれでまた可愛い。ですね、寒暖差に多分やられまして、体調崩し気味でございます。寒気で熱がどんどん上がってきそうな感じのやつです。今本当にさ、もういい加減にしてくれる。前もね、私韓国で同じような出来事にあったんですよ。もう真冬だったんですけど、その時は逆に暖かくしすぎたのか、やっぱ部屋と外の温度の差がすごいから、それで多分やられるところもあるんですけど、今回に限っては私が完全に舐めてましたね、このロンドンの寒さを。まあ、とりあえずさっきショッピングしてきて、まあ時期的にも秋物というか長袖とかは結構ゲットしたので、今それを着たりとかして温まってます。でも外にいるのは危ないと思ったので、もう4時ぐらいにエアビ戻ってきて、速攻風呂入ってベッドでちょっと休んで温まって、でもお腹は全然食べれる、空いてるから、だから今ウーバーイーツで丸亀うどんを頼みました。こんな感じになっております。量が多すぎる。おにぎりもあったので、お米食べたいと思ってわさびおにぎりも頼みました。緑茶ですね。これさ、いくらだっけ、3ポンドぐらいしたんですよ。だから日本円で多分600円ぐらい。おかしくない？ビールじゃん。もううどんはでも、ま、ウーバーでちょっと割高になって9ポンドぐらいだったかな。え、そんなしたっけ。待って、9ポンドするね。高すぎ。1800円ぐらいになってる丸亀うどん、おかしいよ。まあ、せっかくなのでイギリス丸亀うどんレビューをしていきます。ネギが乗ってます。出汁のいい香りがする。マジで何やってんだろう私。14時間ぐらいフライトしてきて笑っちゃいますね。これは普通に緑茶ですね、さすがに。まずはスープから。レンゲもついてきたのでいただきます。あー、美味しいけど、なんか魚の出汁が強いのかな。あとちょっと甘い。こんな味だったっけ丸亀って。じゃあうどんいただきます。日本に比べるとなんか弾力、コシはあんまない感じで、ちょっとまあ冷凍うどんっぽいかな。からまあ日本のが断然美味しいって思っちゃうけど、まあでも助かる。なんか許せないほどでもないかも。まあまあって感じ。多くない？生姜、生姜はなんかトッピングでしかなくて、店内だと多分フリーかもしれないけど1ポンドでした。高い。確かに1ポンドだったら許せる量かも。でもこのわさびおにぎり美味しそうじゃないですか。日本ないよね、わさびおにぎりって。いただきます。まあ、ちょっとお米が何とも言えないけど、でも美味しい。これ美味しいかも。海苔とわさびが入ってる感じという感じの3日目かな。今日の早く寝て、明日ちょっとどうなってるかわかんないけど、とりあえず早く直してロンドンは防寒をしっかりとしたいと思います。ではまた明日。夜早めに寝まして、なんとか復活まではいかないけど、昨日よりはだいぶマシになりました。で、
今日はちょっと西の方かなのノッティングヒルとかそこら辺に行ってみたくて、でもとりあえずちょっとその前にまた朝ごはんを食べていないので、マンズフロムホームユーホがおすすめしてくれたんですけど、そこのシナモンロールがめちゃくちゃ美味しいみたいな、それを買いました。なのでこれを持ってちょっと公園行って、ハイドパークに行こうと思ってるんですけど、公園行って天気も今日はいいので食べようと思います。今ちなみにスローンスクエア駅から歩いてきてるんですけど、ここら辺めちゃくちゃ綺麗、なんか建物もすごい、なんて言うんだろう、昔ながらのこの伝統的な感じっていうか綺麗です。ちょっと工事めっちゃしてるけど、もう視界がめっちゃ楽しい。見えるかな、もう鳥の広場になってる、あそこら辺鳥しかいない。見えるかな、すごいな。てかもうなんか広すぎちゃってよくわかりませんどこで食べようみたいな。してくれたんですけど、ファッション系とかもあるっぽくて楽しいよって言ってたので、ちょっと行ってみようと思います。ノッティングヒルに到着しました、ちょっと今からノッティングヒルの恋人の書店に向かいたいと思います。この抹茶ラテがロンドンの女の子みんな飲んでるらしい。ちなみに甘みはなくってオートミルクに変更できます。私はオートミルクにしました。今リアライゼーションパーに行ってきて、いつもオンラインで見てたので実際に手に取って見れるの嬉しいと思って行ったんですけど、でめっちゃ可愛いドレス試着して、めっちゃ形も綺麗だしサイズもぴったりだしデザインも超可愛くて、このね今着てるレザーのジャケット、これも昨日買ったやつなんですけど、これとかに合わせて着ても絶対可愛いだろうなと思ってめっちゃ悩んだんですけど、250ポンドぐらいで日本円にしちゃうとさ、もう5万近くだからちょっとさすがにと思って
なんかまあでもカジュアルにも着れるし、まあ、ドレスとしても着れるからいいなと思ったんですけど、ちょっと今回は諦めました。でも可愛かった。ちょっといつか、ね、ゲットしたいなって思います。荷物のピックアップをしないといけないので、そろそろ帰ろうかなと思ってるんですけど、その前にあやんちゃんがおすすめしてくれた、 LINE してくれたんですけど、わざわざビーンズカフェ、バンズカフェのゆずラテっていうのがめっちゃ美味しいよって送ってくれて、さっき抹茶ラテを飲んだばっかりなんですけど、それだけテイクアウトして帰ろうかなと思います。ではそのカフェに、閉店も結構近いので、ちょっと急いで向かいます。